間日が作れません。お、もちさん29歳女性会社員の方。コロナになってから一人で家にいることが増え、アルコールの量が増えて困っています。一人暮らしで止めてくれる人がいないので、毎日夕食時に缶ビールを 1,2 本飲んでいます。さすがに毎日酒を飲むのはまずいかと思い、週に 1,2 日休館日を設けたいのですが、すでにアル中手前なのか、アル中手前なのか、なかなかやめられません。どうしたら晩酌をやめられるでしょうか、というレイさんにもってこいっぽい。そう、じゃあまずレイさんから、うん、レイさんから答えてもらうかな。缶ビール 1,2 本ってアル中じゃないよ。缶ビール 1,2 本だってことは500の缶で 350の缶でってこと、 5% ってことかな。まあ500だったら2本だと1リッターになっちゃうから、ちょっと取りすぎな感じありますね。でもそうだね。じゃあ一回はっきりさせた方がいいかもしれないですね。三鷹になんかいいアル中の病院があるらしいですよ。何それ、どういうの。あ、なんかアル中専門の、はい。なので本当にアル中かアル中じゃないか調べて、もしアル中だったら1日1本にしたらいいのかなって思います。そうだね。私も前ね、アル中になりそうになった時あるんだよ。え、うつ病がひどくて、その時はね、しかも昼間やることもないからツイキャスをやりながら、はい、揚げナスを毎日20本ぐらいね揚げて、揚げナス美味しいですね、それをね、うん、つまみに、はい、ストロングゼロを500缶を2本飲むっていう。でも後半はいつもベロベロになって何を話したか毎回覚えてないっていうの、毎日やったので、そしたらなんと10キロも太っちゃった。え、1ヶ月で、1ヶ月で、1ヶ月で50キロから60キロ。想像できないです。いやもう、その時もう顔もパンパンになって、まあその時のね動画もその時もニコ生やってたんで残ってるんですけど、まあね、びっくりするぐらい太って、その後ね痩せんのむちゃ大変だったんですよ。でそれでね、どうして私がやめられたかっていうと、あのね、だんだんね泥酔する量が分かってきたの。ここまで飲むともう酔っ払ってんのに、その後なんだろうな、高揚感もないし酔ってる楽しさがあんまりなくて、体調が悪くなるっていうね、ラインがだんだん飲んでる時に分かってきたんですよ。でその時のラインが、私の場合は 7% のハイボール350缶でもう結構十分酔えるのに、そこで 9% の500缶とか飲んじゃうともうグダグダになっちゃうんですよ。こういうね、自分の中のアルコールここぐらいまでで十分酔えて、その後は変わらないっていうラインが結構あると思うんで、一人で飲むときはそこを守るっていうのをねまずするといいと思います。で家にストック置かない、ストック置くとつい飲んじゃうんで、で家にいいウイスキー置いて、ね、ソーダを置いてハイボールとか、それもね良くない。なんか濃くしようかなとか言って濃くしたり、炭酸がなくなるまでは飲もうとか謎のこと考えちゃうんだよ。だから良くないでね、あ、ないとじゃあミネラルウォーターでじゃあ水割りするかとか、あるとあれだけ飲んでしまう、スナック菓子も開けたら全部食べてしまう、こういう人は家にね置かないのはいいと思います。でだから限界量を探る、家に置く量を減らすかな。でレイさんの言ってたアル中の病院、三鷹にあるそうなので、そこでねちゃんと聞いてみるといいと思います、うん、でね、コメントでアル中の人は自分をアル中と認めませんって書いてあるから、やっぱ他人にそうですね、ちゃんと見てもらった方が、聞いてもらうと、今日コメントいっぱいあるね。ね、今日すごいコメントあるんだ、レイさんファンがね、レイさんファンがめちゃくちゃ来てる。ありがとう。で、あのね、もしモチさんがね、アル中に恐怖を抱いてるんだったら、うん、より恐怖を抱くね、漫画があるんですよ。東秀夫のアル中病棟っていうやつ、 あれ見るとね、ちょっと帰り見ようかなって思うんですよ。面白い漫画なんで、失踪日記アル中病棟と、あの続きものではあるんですけど、アル中病棟の方はアル中の話が中心、アル中病棟にぶち込まれた東秀夫さんの話で、それはアル中病棟に入る前にホームレスやった時の話が失踪日記、両方とも面白いんでね、
ちょっと読んでみてください。一冊で終わるしね。ね、一冊で終わるし、うん、もうまとまってて見やすいんでね。はい。牛島さん酔うと大変そう。そんなことない。明るくなるタイプ。泣いたりとかもしないし。よし。じゃあ、うん、あ、二日酔い対策。二日酔い対策はね、うん、シナール、あ、シナールじゃないわ。エルシステイン。エルシステインと、あと、ミラグレーンっていうやつと、あと、グルタチオン。このね、三つが私は効きました。で、安い順でエルシステイン、グルタチオン、ミラグレーンかな。ミラグレーンちょっと高いんですよ。でも肝なんとかエキスって肝臓に効くエキスがめちゃくちゃ入ってて、それなんか効きました。さあ高いからね、エルシステインでいいんじゃない。一瓶ね、一瓶200錠ぐらい入ってて8000円とか、うん、ちょっと高いんですよ、ね、何回分ぐらい。何回分、60回分とか。へえー、あ、でもちょっと高いですね。ちょっと高めなんですよね、うん、今ちょっと適当に言いました。でもそんな、なんか安くはなかったです、うん、なんでまずはハイチョール C の元の成分のエルシステインを買うっていうのがおすすめで、次におすすめなのはタチオン錠っていうね、自家中毒とかに効く処方薬があるんですけど、その処方薬の元の成分がグルタチオンってやつなんです。それがね、アイハーブで120錠1回1錠で4000円とか5000円ぐらいで売ってるんで、これが結構コスパいいです。かなり効きます。で次が、ミラグレーン錠。はい、そんな感じです。なるほど、いいお話聞けた。有益。よし、じゃあ次有料いきますか。アル中で救急搬送されたの、レイさん。これはアル中ではなくて、寝ちゃったんです、路上で。あ、寝ちゃったんだ。酔っ払って路上で寝たら、お酒をあまり飲まない友達がびっくりしちゃって、救急車呼んじゃって。優しいね、友達。看護師さんに呆きられました。なんか、一応、打っとくみたいな。あ、点滴？はい。